じゃじゃーん。あ、収録が始まりました。突然、そうです、突然、お疲れ様です。そうです。ちょっと都内某所で、いやー、ちょっと3日今日はすごいところにおります。もう結局毎日西田さんと磯野と中島状態で、いや磯野と中島ね、磯野って来てくれて、どんだけどんだけ毎日なんか俺どういうキャラにしようかどうだろうね、対応するキャラがいない磯野っていう感じで、ちょっと今日はこの3人プラスさらにスペシャルゲスト、スペシャルゲスト来て、まさかこの辺はまだ来るのはね、楽しみすぎます。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はなんと、はい、このスイッチ本社、まあ皆さんスイッチって雑誌はもう多分知らない人いないと思うんですけど、まあもう日本のトップカルチャー誌ですよね。で、実はスイッチって昔から写真特集をものすごく力を入れていて、で、実はこの東京トイレットもスイッチパブリッシングなんですよ。そうなんだ。で、篠山紀信さんがこの間亡くなられたこともあり、日本の写真というものを問い直してみようという特集で、なんと我々 LSK がですね、呼んでいただいたという。すごい。まあ、でもなんか真面目な話をすると、この写真に登場した方々は、当時みんな既存の写真の文脈とは違うところから出てきた方々なんですよね。で、スイッチの新井編集長が、LSK もそういうことなんじゃないのというお言葉をいただいて、そこにであれば怒られますか、怒られちゃう、怒られちゃう、だから、はい、ちゃんとこうリスペクトをしながら今日は写真について語っていただくということです。いや楽しみです、はい、楽しみです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。楽しみすぎ。え、一応じゃあ僕ら、うん、西田チャンネルとドリキンチャンネル、ね、ドリキンチャンネルで、ね、いつも通り全コーナーみたいにしましょうか。そうしましょう、はい、それでもう並べて全てがここで決まるみたいな毎回勢いで、フリートークだと思うので、はい、何かこの盛り上がりに応じて、あとは多分何今の俺フリートークお前と違っていけるぜ変わりました。最近中島のね、なんかね、僕に対する活動に対する被害妄想がすごくてお前バッティングうまいけど俺はピッチングうめえからなみたいな、ね、今ちょっとね顔が出てました。出てた、悪い顔になってる。俺フリートークいけるから、俺フリートークいけるから、ごめん、なんか俺なんか優等生役したいらないよ。余裕だからじゃあ設置します。君15秒ぐらいしかもう切りそうだ。そうそう、なんか俺もお前のポジションにあったからみんなそう設置、はい、設置します。でここちょっと会場がすごいんですよ。すごいですよね。めちゃめちゃかっこいいの。まあもうなんか日本の写真誌が、ここカフェでもあるんですよね。そうですね。スイッチが経営している、レイニーデイブックストアのカフェっていう。かっこよすぎ。コーヒー飲んだり。素敵ですよね。まあ迷子迷子スイッチはもう購入してるんですけど、うん、結構写真特集実は多いんです。本当だ。本当、写真の歴史ですね。そうそう。今日は写真の歴史をこうやってこう展示してみる。まあ写真展ですよ。光栄ですよ。一応設置します、はい、ここがいいかなと思って、ここに5人並べて、うん、こう撮れるそう、はい、3曲持ってきてるけど、マイクを置くためのちょっとした台みたいなのがここら辺にあるんで、これは全然どけることありません。結構いいです。やっていただくかね。で、5個並べて、ちょ、設置する前に石井さんにもお仕事がありました。素晴らしいです。これですか。少々お待ちくださいね。すごい、はい、まずこちら。ありがとうございます。ちょっとご確認ください。おお、なるほど。あ、結構落ち着いて出ましたね。でもこんくらいでもいいか。はい。何枚あるんですか。めちゃくちゃ売ってますよ。石井さん、この大人気すぎ。なるほどね。はいはいはい。すごい。まだ むつ切りも売れてますから。あ、結構この照明でちょうどいい感じ。そう素晴らしい。もうちょっとね、明るい場で見るとまたちょっと雰囲気が変わってくる。生石井さんサインをじゃあちょっとお届けしますんで。そんなことで決めていいの？準備いいですか？めっちゃ緊張しますよね、はい、なんかね、毎回ってすごい厳粛な気持ちになるんですよ、ね、僕は昨日大ジョンボしたからね。まさかミスる。まさか2015年にって書いてしまうんですけど、ま、なんで2015年も1も5もあってない。そう1も5もあってないんです。全ずれ。もうね、イメージこの辺ですかね。はい、はい、この辺のイメージで、はい、やっぱこうちゃんと分かってるから柔らかめに。そうですね。そう、僕なんか最初強めの視察がちょっと
はい、素晴らしい。ありがとうございます。じゃあ責任を持ってお届けします。はい、あとこれから拡張してあのブックマットステージをお送りします。はい、こちらの方来たー、カズさん来たー。やっぱわー すごいね、カズさん来ると明るくなります。そうですね、はい、僕らも仲良しです。今日また全員ありがとうございます。枠仲間。いやこれ本当だってカバン代わりだから、ね、カバン1個減るからもう一着もそろそろ夏に行って追加で。え、カズさんは今日は、え、どこから？福井から。福井から。朝？日帰りですか？日帰り。今日のイベントがあってまた戻られるんです。はい、今日イベントがその夕方あって、タフすぎ。もうすぐ帰る。あ、じゃあ完全日帰りですか？はい、完全に朝1で来まして。で、2個イベント。はい、2個イベント。すごっ、さすがです。ちゃんと朝から運動してきましたよ。筋トレして外苑はい、外苑、はいはい、外苑前とか、はいはいはい、あの明治神宮、明治神宮、ね、筋トレしてんのすごい。はい、あこもランニングして2周ありますね。あれ、じゃあシャワーを借りて。え、もうそのまま来ちゃいました。あ、全然送りつけられない。さすが、はいはいはい、すごいわ。いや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 、また会えて嬉しいですね。ね、よかった。ドリキンさん、本当ふっかるですね。なんすか、フットワーク軽いですね。もちろんです、あのカズさんのためなら。え、これなんですか？これ21ミリを行ったんですね。はい、あ、僕もね、今、実は。あ、21ミリ、はい、お、これは何の21ミリ？エルマリー。そう、僕が貸してるんです。おお、びっくりした。そしてゲンさんです。ゲンさんも来ました。これで今日フルメンバーです。あとね、常さんがね、今日あのご友人 の、はい、あの結婚式があっていらっしゃらなくて、はい、じゃあ一応今日のメンバーとしては今日、はいはい、すごい揃いました。明日がなんか結婚式言ってたな。で、今これがそう、これ21ミリのスーパーユーマーで、みんななんで21ミリを僕の前にちらつかせる。これはなんか日本にも、いただきます、いただきます、いただきます。お、すごい。日本にも数本しかないという21ミリの光学ファインダーで、光学ファインダーのくせにあのデシロのビゾフレックスよりも高いという。めちゃくちゃ綺麗です。ちょっと難しいくださ僕ね、シャッターマンもおっしゃってた、うん、売ってなくて、あれにしちゃったんですよ。新品がね、そう、一個だけ残ってる。基本こっち、みんなこっちで食わせて、どんどん、そうそうそう、左目で合わせて、右目で合わせるって、マジでどんどん改良されていくみたいな。なるほどね、左目で合わせて、右目で ここだけ、あのこれって28ミリまでしか見えないんですよ。はいはいはい、ですよね。なんで、こっちが上が21なんですよ。21を覗きながら左目でピント食わすらしい。そういうこと？ううこと？ああ、こっち左目でピント合わせて、右目で画角合わせて、むず自分でやるっていう。え、すごいね。あ、それすごいね。発想だったの。慣れるとめっちゃ楽です。あ、これ広角ってことか。そうです。21ミリなんで。でもこれは通用しないです。レンジファインダーのあれがないってことなんですね。合わせるこのやつの真ん中に。だからそれは元のファインダーで。そんなトリッキーな。そんなトリッキーなやり方ある？しかもね、近接とこにね、パラレックスがあるから、パラレックスのズレのラインまで出てて。あ、今日ね、ちょいず、ちょっこってやってるから。ちょっと上についてしてもらい、はい、皆さんのお手元に届くような形にできたらいいなっていうふうに今考えています。まあ、またステッキーのこれ全部音を聞けます。いよいよ、いよいよもう、撮ります。仕事早いです。過去の全写真が特集のバックナンバーが見られる写真展、写真集、すごい特集をやっていると。で、ドリキンさんが始めるとすると、はい、ドリキンさん最近それこそ森山大吾さんはじめ写真家の研究を今なんかちょっと不穏なこと言い出したんで、うん、なんすか。いや、あの21ミリ買ったんですよね。はい、で正直に最近ちょっと僕 M10P 推しだったじゃないですか。はい。こう M11 モノクローム出してきたんですよ。はい。さすがにね、21ミリはね、クロップしたいって時が多くて、でも M10 だとクロップ全然できないから。ほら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 。やっぱり6000万円素晴らしいですね。はいはい、はい。というまあ、おかえりなさい。はい。おかえりなさい。両方使います。両方使いますよ、ね。両方使います。はい。おめでとうございます。ただいま。
ただ今対談終わりました。最先端の YouTube 西田さんは FX30 で FX30 で予備であの ECM B、 僕は M1 つけた。あ、もうレンズ変えちゃいましたけど、うん、FP に 21mm のスーパーエルマンつけたから、ちょっとそれも見てほしいです。いや最高ですよ。このちょっと今回は勝ったんじゃないかな勝ち負けじゃないんだけど、今回ちょっと負けてる気がする。マイクは一緒ですけどね。マイクは一緒ですね。ちょっとあの前編後編の画質とかもぜひぜひ見どころですね。裏見どころ。会場もね、ぜひ皆さん。そうそうそう。ぜひ。いや、すごかった。山本、ありがとうございました。ありがとうございます。素晴らしいスペース、ありがとうございます。いや、楽しかった。配信はいつ？ででーん。先日紹介した SSD ケースですね。あれ、めちゃめちゃ気に入ったんで、実はこの純正のアトモスケースに入れてる、この SSD もこれ出っ張ってて邪魔なんで、もう一個。しかも赤バージョンもあるんで、色が黒と赤と2種類あるんで、また買っちゃいました。これでもう、こっちに入ってる SSD も分解して、もう両方これにしちゃいます。もうこのケースむしろ、いらないかも。ちょっと。っていうぐらい、これが最高すぎたんで、改造して、また、アトモス完璧体制にしようと思います。あの、先日も開封したんで、詳しくは先日の動画見ていただければと思いますが、アトモスモニターを最強にするべき。半分なんでね、ファンも、あ、持ってきますか。さあ、これなんですけど、てか今日ね、もう今日これめちゃめちゃ大活躍しまして、こんな感じで、SSD が、まあ、こうカートリッジになっていて、まあ入るよと。で、何が素晴らしいって、純正のやつは幅が広すぎて、ここまで全部飛び出しちゃうぐらいなんで、ここにファンがあるんですけど、これを塞いじゃうんですね。で、結構すぐファンがボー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 言い出すんですけど、このケースにしたら全然ファンうるさくなくなりました。で、実は、今日は、ですね、これ、伝わるかわかりませんが、今日の対談は、こんな感じでアトモスの方に FP で撮った映像をアトモスに流し込んで撮ったんですけど、伝わりますかね、この綺麗さ。スーパーエルマーのレンズのこの 21mm なのに全く歪まない感じとか、あとこの映像の綺麗さ、これちょっと FP ついに来たんじゃないかって感じでめっちゃいい感じに撮れたんですけど、これちょっと楽しみにしていただければと思います。多分、今西田さん調整してて5月20日の日に同時に前後編になってるんで、僕は前編で西田さん後編になってるんで、5月の20日の日に合わせて公開しようかなと。まだブラックマジックさんの対談とか岡野さんとの対談とかも残ってるんで、まあスイッチの雑誌の発売日とも合わせつつ、5月20日に、これ対談出そうと思っています。ちょうどフライト中だからちょうどいいんですよね。はい、そんな感じで、めちゃめちゃテンション上がる。まだでかいモニターで見てないかなとも言えないんですけど、これで見てる限りは大成功してるっぽいんで、あとはじゃあちょっと SSD だけちゃちゃっとやっちゃいます。乞うご期待くださいということで、また明日。Yeah, it's such a club. And it's such a club.